こんにちは。今日は劣行について説明します。この動画では1、劣行の病態、治療法、2、劣行手術の概要、3、手術後の注意点についてご説明します。劣行について悩んでいる方の助けになれば幸いです。1、劣行の病態、治療法。劣行は一般的に切れ痔と言われており、肛門周囲の皮膚や粘膜が切れて、痛みや出血を引き起こす病気です。便が硬いことが原因で起こることが多いです。また、下痢状の便が肛門を速いスピードで通過することで切れることもあります。したがって、劣行は排便習慣と密接に関わっている病気と言えます。劣行の治療は、急性期と慢性期で治療方法が異なります。急性期の劣行は軟膏、便秘や下痢の治療、痛み止めなどで良くなる可能性があります。しかし、痛みがひどく日常生活に差し支える場合は手術になることもあります。急性劣行を繰り返すことで慢性期の劣行になります。切れたり治ったりを繰り返すと治りづらくなります。また、劣行周辺の肛門上皮や皮膚が炎症を繰り返すと肛門ポリープやミハリーボができることがあります。さらに、切れたり治ったりを長く続けると、肛門が狭くなることがあります。劣行は死に至る病ではなく、手術は必須ではありません。しかし、肛門痛などの症状が強い場合は、手術を行うことで症状が改善する可能性があります。また、脱出する肛門ポリープがある場合や、肛門が狭いために排便困難をきたす場合は、早めの手術をお勧めしています。したがって、手術を行うかどうかの判断には、患者様の感じる症状の具合や肛門の状態が重要です。症状や手術のリスクを十分に理解した上で、ご自分にとって最適な選択を行いましょう。2、劣行手術の概要。手術の方法について簡単にご説明します。劣行の状態により手術方法は異なります。どの手術を行うかは、手術の際に麻酔をかけて、肛門の診察を念入りに行い、決定します。麻酔法については、別の腰椎麻酔の説明動画をご参照ください。手術法はいくつかありますが、組み合わせて行うこともあります。ここでは、代表的な3つの方法を簡単にご説明します。まず、1つ目が劣行ドレナージという治りやすい形に整える手術です。肛門が狭くない場合に行います。2つ目は側方、気内括約筋、切開術です。肛門の筋肉の緊張を取り、排便の際に肛門に負担がかからなくする手術です。肛門左側に 5mm 程度皮膚を切開します。肛門括約筋繊維をわずかに切離し、肛門を適度な大きさまで広げます。先に紹介した劣行ドレナージと併用することもあります。3つ目は肛門形成術という肛門が狭い場合に行われる手術です。劣行部位を切除し、肛門括約筋繊維をわずかに切離し、肛門を適切な広さまで拡張します。また、皮膚を切開し、狭くなった肛門の皮膚の緊張を取ります。3、手術後の注意点。切れ痔は、もともと排便習慣が原因であることが多いため、排便習慣が改善しないと手術後も再発する可能性があります。手術後も排便をコントロールすることが大切です。適切な食事や水分摂取により、便を柔らかく保ち、便秘や硬い便を避けることが肝心です。また、場合によっては、薬剤による排便コントロールも検討してください。手術後に痛みが続く場合や出血が止まらない場合は医師に相談してください。適切なケアや治療が必要となることがあります。まとめです。劣行の治療の目標は痛みや出血の症状を取ることにあります。したがって手術をするかしないかはご自身がどのくらい辛いと思っているかが重要です。また、切れ痔の再発防止には手術を受けた後のケアが非常に重要です。適切な食事、水分摂取などを心がけましょう。
以上、劣行についての説明でした。切れ字に悩む方々が適切な治療とケアで快適な生活を取り戻せることを願っています。